ち側の海の見える部屋が良かったけど、それはやっぱ高いのかな。すごいあれライトアップしてる。すごい。はい、ハウステンボス、オータマホテルの、6階の31ですね、631。セミダブルですね。結構広い感じでですね。一人では、ちょっと外は何も見えないですけど、こんな感じで。おしゃれな感じでね、いいですね。はい。これ1万円だったかな、なんか、ちょっと割引入って1万円ぐらいでしたね。金庫があって。あとトイレと、お風呂ですね。これは必ずすぐ。上も吹き抜けもなんかこう上が広くなってて開放的でいいですよね。行きましょう。すごい綺麗。すごいな、ハウステンボス。人がいなくて、やっぱ月曜日だから今日、土日は忙しい。ベッドルームした。みんなレッドロブスター食いて高いんだよな。だけどマジで温泉物なのにコンビニみたいなこんなのあるの近くですごいね。アスパラはこれマジか。酒も安い。ちょっと高いかな。
覧車なんで乗れるんだ、みんな乗るんだ。すごい綺麗だねあーすごい、あーすごい。そこには登れないのかね。エレベーターとかないのかな。こっち側の港の方行くのか。いい天気、いい天気だね。準備してる。ね、なんでこんな雲ないのに雨降ってるでしょ。なんだろう。本当ハウステンボスで遊んでホテルが歩いて近くに帰れるってすごいいいよね。でウォーターマークホテル泊まるとなんか特典で次の日のパスポートがダメ、前の日はパスポート使うとダメなんかな。次の日はなんかお安く1日のパスポートが4000円ぐらいで、詳しくはちょっとウェブでお願いしますけど、なんかそんなこと書いてある。すごい朝日が綺麗な、すごいですね。綺麗ですね。本当はあそこになんかすごいピラミッドみたいな山が気になるんだよね。これが気になる。気になってしょうがない。朝食を食べます。
そこは1階のかな、10時半まで行ってみましょう。きびなごの一夜干しなんだろう、チーズもいろいろすごいなんか美味しそうな、なんかやっぱ違うなって感じ。いいですね。いただきましょう。長崎かまぼこいただきます。うまい、つまみに。立山のビュッフェよりもやっぱりね、一品一品の料理がやっぱり質が高いですね。違うなって感じ、やっぱり。まあ料金的にもこれ高いんでね。朝のビュッフェでこんだけ出れば十分だよね。すごいね。これ宿泊とセットでついてるんで、ほんといいですよね。アゴダの45日前の現金払いのやつで頼んだんで、だから1万5000円ぐらいするのかな、本当は。いいっすよね。チーズうまそうだ、これ。カマンベールチーズね。やっぱね、ここら辺だとこれが人気あるみたいなね。きびながの一夜干し人気あるんですよね、居酒屋とかでも。確かに美味しい。酒のつまみも最高。鹿児島行った時、天文館で若菜できびながの刺身食べましたよね。あれもうまかったけど、あとデザートもなんかいろいろこうなんかパンプキンね、デザートもなんか美味しそうなの、こんなのBut you act like we never got too wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat of a taxi ride, and we said things that were cheesy, but we meant them. There were feelings